この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。皆様こんばんは、大林浩司のうたたび今日の夜。実はですね、今日から10年目に突入いたします。ありがとうございます。本当に皆々様のおかげでございます。提供スポンサーさんのですね、京都亀岡湯の花温泉松園荘保津川亭さん、そして六角堂近くの楽中雄庵家電さん、もう本当におかみさん、そして社長さん、従業員の皆さんも、よかったですね、これからもますます頑張ってくださいねと、熱い温かいメッセージを頂戴いたしました。そして、スタッフの皆さんもそうでございます、テレビをご覧の皆様もそうでございますのおかげでここまで、来れました。これからね、10年目に突入いたします。ますます頑張ってまいりますので、応援をよろしくお願いいたします。それでは10年目に突入です。さあ、四条河原町に来ました。はい、ここは四条河原町の交差点。はい、ねえ、来たことある？ないです。ない。はい、前あの三条で待ち合わせするときは土下座前って言ってた。はい、こうなったんですね。四条やったら阪急の前って、はい、もう あの辺がもう若者は待ち合わせを、はい、ほとんどが阪急前でって言ってね。沙織ちゃんは京都、はい、この四条河原町、はい、若い頃に来たことってない？ないです。大きくなってからは。大きくなってからっていうか、まあ、車で通るぐらいですね。車では通るんだ。はい、はい、たまにですね。京都はほれ、細い道にいっぱいなんかこう、はい、そういうイメージが強いんですよ。なんかちょっと中入っていくとね、はい、そういうところがまた味があっていいです、ね。はい、なんかもう細くて車通りにくいイメージがありますよね。はい、でもなんかそれが趣があっていいって皆さんね、そうそうそう、おっしゃるのでね。はい、まあ、お寺とか神社とかも結構ちょっと入ったらいっぱいあるからね。これ町に見えるけど違うんですよね。そっちにちょっと入っても神社とか寺とかいっぱいあるから、この辺。はい、そう、小さい神社とかそういうところにもまた行ってみたいですよね。そういうところは昔のままですのでね、はい、今日のようにこの雨の日はですね、特に、はい、石畳の多いところに行ってみるというのがね、いいですね。今日もじゃあね、番組の方頑張ってまいりましょう。はい、はい、行きましょう。おお、女三人温泉旅ですか。ああ、英雄ですな。温泉の後は教会席、幸せですな。今日のお宿は歌舞伎門から玄関へ続く匠の技を随所に取り入れたアプローチ。時空を超えた雅の世界が広がります。享楽の中心地に今よみがえる楽中雄庵家電。林田夏実さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。いつも素敵なお着物で、これもしかして藍染めでしょう。はい、そうです、藍染めです。いつも永遠の着たはるわ。染めたこと、私自身も染めたことあるんですよ。そうなんだ。はい、そうなんです。まあまあ一応ね、アーティストですからね。大好きです。いろんなことをしてはるとは思うんですが、はいはい、一度、はい、まあ一度ね、あのなっちゃん大体着物で歌ってくれてるじゃないですか。はい、はい、ドレス姿とかどうですか。そうですね、今年はちょっと挑戦して見ようかな。ちょっと期待しております。はい、お楽しみにしてください。今日曲は、はい、今日の曲はこの藍染めに合わせて、うん、旦那様。ああ、いいですね。はい、それでは旦那様、はい、ね、なっちゃん頑張って歌ってください。はい、二人お酒
中村沙織さんです。こんばんは。よろしくお願いいたします。 おめでとうございます。いやいやいや、もうまだね、まるまる10年いったら、ね、長いですよね、おめでとうございますね。10年目に入ったということですので、ね、でも長いですよ ね。一番最初の放送の時って覚えておられます？覚えてますよ、すごく、うん、あの最初はね、キラリこの人っていう番組からスタートしたんですよね、はい、だから、まあ、いわゆる京都はですね、伝統と革新が共存する素晴らしい街で、活躍する人を紹介するというような番組からスタート、番組からこの歌番組10年目に、で私が、まあ歌手ですので、こう自然とその歌の番組にこの移行していったというような、そういう、うん、そんな感じです感じがあるんですね、うんうん。さあ今日は何を歌ってくださいますか？はい、今日はあの門倉ゆきさんのあなたがすべてを歌わせていただきたいと思います。聞かせていただきましょう。はい、では聞いてください、はい、どうぞ。若くはないけど綺麗でいたい。目覚めた朝にあなたがいれば私の人生それだけでなるのはなぜ、なぜ。五郎です、大林浩司さんがやってらっしゃいます再び今日の夜、なんかもう10年迎えられたということでね、これからいよいよますますねこの番組が、発展しますようにということなんですけど、僕もあの東京からね呼んでいただいてもう7回8回呼んでもらってるんですがね、とにかくこの番組楽しみにしております。演歌のいい番組でございます。どうぞ応援よろしくお願いいたします。もう聞けない無双寺坂。
本当に皆様のおかげで今日から10年目に突入いたします。これからも応援よろしくお願いいたします。僕の曲風花のカップリング曲、この番組の最近テーマソング、オープニングテーマソングになっております。兄貴聴いてください。ギラギラ輝く青春時代、兄貴は憧れ最高だった。髪型服装小粋な仕草真似して街をかっ歩した。昭和時代が懐かしい、夢と希望と勇気をくれた兄貴、本当にありがとう。月日は流れて無情な時代、兄貴は今でも心に生きる。ひたすら走った人生だから、悔いない旅を歩いても、昭和時代は遠くなる映画みたいな青春くれた兄貴、本当にありがとう。兄貴、本当にありがとう。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。